で離脱する感じなんですね。あ、そうですね、これで離脱。あ、動画ですか。あ、今の写真。あ、ライブ写真ですか。あ、そうですね、ライブ写真です。すごい広角の方が迫力が、はい、あるとか、まあ、比較してみて多分分かると思うんですけど、投稿で一気にフォロワーが伸びたんですよ、はい、それでそれをきっかけになんかいいねが増えてたんですよ。 iPhone で撮影してそれをライトルームで加工してる人って、はい、まあいないんですよ。あ、確かに実際に上げてる人ってそんないないじゃないですか、はいはい、じゃああれ僕みたいな投稿してる人って大体、はい、一覧で撮ってる。ああ、そうですね。一眼とスマホ写真とか組み合わせる人多いですけど、あ、スマホだけっていうのは珍しいですよね。そうですね、ビル群で迫力あるし、うん、迫力ありますね。こうしたら光景の切り替えができるので、はい、くっきりにした方がいいですね。多分今日日差しが強いので。あ、じゃあ撮ってる様子を。あ、そうですね、はい、広角の方がいいですよね。これは絶対広角、広角ですね。中央にはですね、中央でなんか柱で、他は中心でいいですね、撮ったんですけど、まあ、迫力は、うん、それあとレタッチするって感じですか。あ、そうですね、日に当たってるところを強調して、はい、あ、こういうのも意外と、カメラロールから、まあ、例えば、まあ、ライトは好みで、まあ、露出量を調節してもらって、そこから調節するんですか。だいたいそうですね、まあ、一応これはなしでいこうかな。でコントラストは基本僕の場合は上げてます。僕がいつもやってるのが特殊だと思うんですけど、ハイライトを下げます、シャドウを上げます、上げます、まあ、数値はどうでもいいとして、で白レベルをこれぐらいにして、黒レベルを下げるとちょっと分かりますかね、あのはっきりするんですよ。カーをこんな感じで調節するんですけど、色温度って言って色味があったりとか、白系でちょっとクールな感じの写真を表現したい時は、まあ、こんな感じで色温度を下げて。ビルだったら結構都会的な感じで冷たい感じにしたい。そうですね、冷たい感じに、じゃあ今回してみるとして、まあ色温度30と、はい、してまあこんな感じにビルも白っぽくなりました。ブルーとも合ってるじゃないですか、ビルの色が。サイドはそんなに僕いじんないですけど、こんな感じで、はい、やりすぎちゃうとちょっと変になっちゃうんで、まあこれぐらいがちょうどいいかな。ここは自分の好みで調整してもらっても、はい、で次効果ですね。これ意外と大事で、この効果ってなんですけど、こういう建物だけを写した場合そんな大事ではないですけど、はい、風景とかを撮るときに意外とこの明瞭度とか墨の状況っていうので変わりますよね。これ変わる。でまあブルーが強調されたりとか、外側の部分がまあ強調されやすいと、はい、こんな感じでビルだけを強調するために周辺光量補正っていうところを下げるんですよ。こんな感じで下げてもらうとビルだけが
動されると、はい、まあ、さっきよりは木がそんな邪魔にならなくなったので木の部分が暗くなった。ああそうですね、ビルが強化された、はい、面白いですね。はい、こんな感じでやってます。はい、以上になります。でも手足感で針足で一枚がこのような感じで、うん、作った記号が、うん、簡単にできるんですか。そう、誰でもできます。はい